トヨタがマツダの魂を受け継ぎ、ロータリーエンジン搭載車を開発。自動車業界に大きな衝撃が走っています。トヨタ自動車とマツダが技術協力を行い、新型コンパクトカーを共同開発することとなったのです。この協力関係により、マツダから新型マツダ2が、トヨタからは新型ラクティスが発売される可能性が高まっています。この動きは、自動車産業が大きな転換期を迎えている現在、非常に重要な意味を持っています。環境規制の強化や電動化の波が押し寄せる中、各メーカーは、生き残りをかけて、技術革新に取り組んでいます。そんな中で、日本を代表する2大メーカーが手を組むことは、業界全体に大きな影響を与えることでしょう。特に注目すべきは、マツダが誇るロータリーエンジン技術と、トヨタのハイブリッド技術の融合です。ロータリーエンジンは、その独特の構造と、高回転高出力という特性から、多くのファンを魅了してきました。しかし、燃費や排出ガスの面で課題があり、近年は搭載車種が激減していました。一方、トヨタのハイブリッド技術は、世界中で高い評価を得ており、燃費性能と環境性能の両立に大きく貢献しています。この2つの技術が融合することで、どのような相乗効果が生まれるのか、多くの自動車ファンが、その成果に大きな期待を寄せています。例えば、ロータリーエンジンの軽量コンパクトな特性を活かしつつ、ハイブリッドシステムで燃費を向上させる。あるいは、ロータリーエンジンを発電機として使用し、電気自動車の航続距離を伸ばす。様々な可能性が考えられます。また、この協力関係は、単なる技術の融合だけでなく、両社の企業文化や開発哲学の交流にもつながるでしょう。トヨタは品質と信頼性で定評がある一方、マツダは走る喜びを追求し、独自の道を歩んできました。この異なる個性を持つ2社が協力することで、これまでにない魅力的な車が生まれる可能性があります。新型マツダ2は、現行モデルから約10年ぶりのフルモデルチェンジとなる見込みです。これまでのマツダ2、デミオシリーズの歴史を振り返ると、初代と2代目は、ミニバンのような広々とした室内空間が特徴でした。一方、3代目と4代目は、運転の楽しさに重点を置いたモデルでした。新型モデルはこれらの長所をすべて融合し、マツダ2史上最高の傑作になると期待されています。具体的には、ロータリーエンジンとハイブリッドシステムを組み合わせることで、驚異的な性能を発揮すると見られています。さらに、トヨタが開発した薄型燃料タンク技術を採用することで、コンパクトなボディサイズながら、広々とした室内空間を確保できる可能性があります。これにより、日産ノートやホンダフィットといったライバル車に対抗できる居住性と多彩なシートアレンジを実現できるでしょう。一方、トヨタ側では新型ラクティスの復活が期待されています。ラクティスは2005年に初代が発売され、2010年に2代目モデルが登場しましたが、2016年に生産が終了していました。コンパクトながら広い室内空間と使い勝手の良さで人気を博したモデルだけに、その復活を望む声は少なくありません。新型ラクティスは、マツダ2をベースに開発される可能性が高いと見られています。つまり、マツダのデザイン哲学や走行性能と、トヨタの信頼性や環境技術が融合した、全く新しいコンパクトカーが誕生する可能性があるのです。このような技術協力は、自動車産業全体にとっても、重要な意味を持ちます。開発コストの削減や技術の共有化は、激化する国際競争を勝ち抜くために、不可欠な戦略となっています。実際、世界的に見ても、フォルクスワーゲンとフォード、BMW とトヨタなど、大手メーカー同士の提携が増えています。日本の自動車メーカーにとっても、この流れは無視できません。特に、電動化や自動運転といった新技術の開発には、莫大な投資が必要です。個々のメーカーが単独で、すべての技術を開発するのは、もはや現実的ではありません。その意味で、トヨタとマツダの協力は、日本の自動車産業の未来を占う上で、非常に重要な試金石となるでしょう。さらに、この協力関係は、消費者にとっても、大きなメリットをもたらす可能性があります。両社の技術を結集することで、より高性能で魅力的な車が、比較的手頃な価格で提供される可能性があるからです。特に、コンパクトカー市場は価格競争が激しいため、開発コストの削減は重要な意味を持ちます。また、環境性能の向上も見逃せません。ロータリーエンジンとハイブリッドシステムの組み合わせは、高性能と低燃費の両立を可能にする可能性があります。これは、厳しさを増す環境規制に対応しつつ、運転の楽しさを追求するという、一見相反する要求を満たす解決策となるかもしれません。このように、トヨタとマツダの技術協力は、単に新しい車種の開発にとどまらず、日本の自動車産業全体の未来を左右する可能性を秘めています。
両社の強みを生かした革新的な車が生まれることで、日本車の国際競争力が高まることが期待されます。同時に、この協力関係が他のメーカーにも波及し、業界全体の技術革新を加速させる可能性もあります。ロータリーエンジンの魅力と進化。ロータリーエンジンは、自動車エンジンの中でも得意な存在として知られています。通常のレシプロエンジンとは全く異なる構造を持ち、その独特の特性から多くの自動車ファンを魅了してきました。ロータリーエンジンの最大の特徴は、三角形に近い形状をしたローターが変身軸の周りを公転することで動力を生み出す点にあります。この構造により、レシプロエンジンのようなピストンの往復運動がなく、回転運動のみで動力を得ることができます。この独特の構造から生まれる利点は多岐にわたります。まず、部品点数が少ないため、エンジン全体がコンパクトで軽量になります。これにより、車体の重量バランスを最適化しやすく、ハンドリング性能の向上にも寄与します。また、回転運動のみで動作するため、高回転時の振動が少なく、スムーズな加速感を味わうことができます。さらに、ロータリーエンジンの大きな魅力として、高回転高出力という特性が挙げられます。同じ排気量のレシプロエンジンと比較して、より高い回転数まで回すことができ、その結果として高い出力を得ることができます。この特性は、スポーツカーやレーシングカーに最適とされ、多くの自動車愛好家を魅了してきました。マツダは、このロータリーエンジンの開発と実用化に長年取り組んできた唯一の自動車メーカーとして知られています。1967年にコスモスポーツに搭載したのを皮切りに、サバンナ RX7 や RX8 など、数々の名車にロータリーエンジンを採用してきました。特に RX7 は、そのスポーティーな走りと独特のエンジンサウンドで、世界中のスポーツカーファンを魅了し、マツダの技術力を世界に示す象徴的な存在となりました。しかし、ロータリーエンジンにも課題がありました。その最大の問題点は、燃費の悪さと排出ガス対策の困難さでした。ロータリーエンジンは、その構造上、燃焼室の形状が複雑になり、完全燃焼を実現することが難しいのです。これにより、未燃焼のガソリンが排出されやすく、燃費が悪化するとともに、排出ガス中の有害物質も増加してしまいます。また、エンジンオイルの消費量が多いことも問題でした。ロータリーエンジンでは、ローターの回転を滑らかにするために、常時オイルを供給する必要があります。このオイルの一部が燃焼室に入り込み、燃焼してしまうため、オイル消費量が増大し、同時に排出ガスの悪化にもつながっていました。これらの課題に対し、マツダは長年にわたり改良を重ねてきました。燃焼効率の向上や排出ガス浄化システムの改善、オイル消費量の削減など、様々な技術的アプローチを試みてきたのです。しかし、年々厳しくなる環境規制に対応することは容易ではありませんでした。そのため、2012年に RX8 の生産が終了して以降、マツダはロータリーエンジン搭載車の販売を一時休止せざるを得ませんでした。これは多くのロータリーエンジンファンにとって残念なニュースでしたが、マツダはロータリーエンジンの開発を完全に諦めたわけではありませんでした。むしろ、マツダはこの期間を次世代ロータリーエンジンの開発に充てていたのです。環境性能と動力性能を両立させた新しいロータリーエンジンの開発に全力を注ぎ、その成果が徐々に明らかになってきています。例えば、2020年に発表された MX-30 には、ロータリーエンジンを走行距離延長装置として搭載する計画が明らかにされました。これは、電気自動車のバッテリー充電用にロータリーエンジンを使用するという新しい発想です。コンパクトで高出力というロータリーエンジンの特性を活かしつつ、常時最適な回転数で運転することで、燃費や排出ガスの問題を大幅に改善することができます。さらに、マツダは水素燃料を使用したロータリーエンジンの開発も進めています。水素は燃焼時に二酸化炭素を排出しないため、環境に優しいエネルギー源として注目されています。ロータリーエンジンは、その構造上、水素燃料との相性が良いとされており、これが実用化されれば、環境性能と動力性能を高いレベルで両立させることができるかもしれません。このように、ロータリーエンジンは常に進化を続けています。そして今回のトヨタとの技術協力により、さらなる飛躍が期待されています。トヨタのハイブリッド技術とマツダのロータリーエンジン技術が融合することで、これまでにない高効率高性能なパワーユニットが誕生する可能性があるのです。ハイブリッド技術との融合、ロータリーエンジンとハイブリッド技術の融合は自動車業界に新たな可能性をもたらす革新的な取り組みです。この組み合わせにより、ロータリーエンジンの特徴を活かしつつ、従来の課題を解決することが期待されています。まず、
ロータリーエンジンの最大の弱点である低速トルクの不足を電気モーターで補完することができます。電気モーターは低速域から最大トルクを発揮できるため、発進時や低速走行時の加速性能が大幅に向上します。これにより、市街地走行などでのドライバビリティが格段に改善されることでしょう。また、ハイブリッドシステムの導入により、燃費性能の向上も見込めます。ロータリーエンジンは、高回転域での効率が良いという特性がありますが、低回転域では効率が低下する傾向にあります。ハイブリッドシステムを組み合わせることで、低速域では主に電気モーターで走行し、高速域では、ロータリーエンジンの特性を活かすという、最適な動力配分が可能になります。さらに、排出ガス対策にも、大きな効果が期待できます。ロータリーエンジンは構造上、未燃焼ガスが排出されやすいという課題がありましたが、ハイブリッドシステムの導入により、エンジンの作動時間を減らすことができます。これにより、全体的な排出ガス量を抑制し、厳しい環境規制をクリアすることが可能になるでしょう。トヨタのハイブリッド技術は、長年の開発と改良により、高い完成度を誇っています。特に、エンジンと電気モーターの協調制御技術は、世界トップクラスであり、様々な走行状況に応じて、最適な動力源を選択することができます。この技術を、ロータリーエンジンと組み合わせることで、従来のハイブリッド車とは一線を画す、新しい走りの感覚を生み出せる可能性があります。例えば、高速道路での巡航時には、ロータリーエンジンの高効率な特性を活かし、市街地走行では、電気モーターのスムーズな加速を楽しむといった状況に応じた最適な走行モードの切り替えが可能になります。これにより、燃費性能と走行性能を高次元で両立させることができるでしょう。また、ロータリーエンジンの軽量コンパクトという特徴を活かし、バッテリーやモーターなどのハイブリッドシステム構成部品をバランスよく配置することで、理想的な重量配分を実現できる可能性もあります。これにより、ハンドリング性能や乗り心地の向上にもつながることが期待されます。さらに、ロータリーエンジンの特徴的なサウンドも、このハイブリッドシステムによって新たな魅力を持つ可能性があります。電気モーターの静粛性と、高回転時のロータリーエンジン特有の心地よいサウンドを組み合わせることで、従来のガソリン車とは異なる新しい走りの音を演出できるかもしれません。このような技術革新は、単に性能や環境性能の向上だけでなく、ドライバーの感性に訴えかける新しい価値を生み出す可能性を秘めています。自動車メーカーにとって環境規制への対応と同時にブランドの個性や魅力を維持強化することは非常に重要な課題です。ロータリーエンジンとハイブリッド技術の融合はこの課題に対する一つの答えになるかもしれません。しかし、この新しい技術の実用化にはまだいくつかの課題が残されています。まず、ロータリーエンジンとハイブリッドシステムの制御の最適化です。両者の特性を最大限に引き出すためには、緻密な制御プログラムの開発が必要になります。また、製造コストの問題も無視できません。ロータリーエンジンは構造が特殊なため、大量生産による価格低減効果が得にくいという側面があります。これにハイブリッドシステムのコストが加わることで、車両価格が高騰する可能性があります。さらに、信頼性の確保も重要な課題です。ロータリーエンジンは、その構造上、シール部分の摩耗が課題となっていました。ハイブリッドシステムとの組み合わせにより、エンジンの作動時間を減らすことで、摩耗を抑制できる可能性はありますが、長期的な耐久性については、十分な検証が必要でしょう。これらの課題を克服し、実用化に至るまでには、まだ多くの研究開発が必要になると考えられます。しかし、マツダとトヨタという日本を代表する自動車メーカーが協力して取り組むことで、技術的なブレイクスルーが生まれる可能性は十分にあります。安全性能と快適性の飛躍的向上、トヨタとマツダの技術協力がもたらす恩恵は、エンジン性能の向上だけにとどまりません。両社の先進技術を結集することで、安全性能と快適性においても、飛躍的な進化が期待されています。まず、安全性能について見ていきましょう。マツダが誇るアイアクティブセンスと、トヨタのトヨタセーフティセンスという先進安全技術が融合することで、これまでのコンパクトカーの常識を覆す高度な安全システムが実現する可能性があります。例えば、衝突回避支援システムの性能が大幅に向上すると考えられます。従来のシステムでは、前方の車両や歩行者を検知して、衝突の危険性を警告し、必要に応じて自動ブレーキを作動させるものが主流でした。しかし、両者の技術を組み合わせることで、より広範囲かつ高精度な検知が可能になり、さらに複雑な状況下でも適切な判断と制御ができるようになるでしょう。例えば、交差点での右折時や左折時の衝突回避、
対向車線からのはみ出し車両の検知、路上の落下物の認識など、より多様な危険場面に対応できるようになる可能性があります。これにより、ドライバーの安全運転をより強力にサポートし、事故のリスクを大幅に低減することができるでしょう。また、車線維持支援システムも進化が期待されます。現行のシステムでは、車線からの逸脱を防ぐ程度の機能が一般的ですが、新型車では、道路の形状や周囲の交通状況をより正確に把握し、よりスムーズで自然な車線維持が可能になるかもしれません。これにより、長距離ドライブ時の疲労軽減にもつながります。さらに、自動運転技術の一端を担うアダプティブクルーズコントロールも、より高度な機能を備えることが予想されます。単に前方車両との車間距離を保つだけでなく、合流や車線変更など、より複雑な交通状況にも対応できるようになる可能性があります。これにより、高速道路や渋滞時の運転負荷が大幅に軽減され、より快適で安全なドライビング体験が実現するでしょう。次に、快適性の向上について考えてみましょう。トヨタが培ってきた室内空間設計のノウハウと、マツダの人間中心設計の思想が融合することで、コンパクトカーながら驚くほど快適な車内環境が実現する可能性があります。特に注目されるのが、トヨタの薄型燃料タンク技術です。この技術を採用することで、車体の大きさを変えることなく、より広い室内空間を確保することができます。これにより、従来のコンパクトカーでは難しかった、大人4人がゆったりと乗車できる空間や、十分な過失容量を実現できる可能性があります。さらに、シート設計にも、両社の技術が活かされることでしょう。マツダが得意とする人間工学に基づいた設計と、トヨタの快適性を追求したクッション技術が組み合わさることで、長時間の乗車でも疲れにくい、理想的なシートが実現するかもしれません。また、室内の静粛性も大きく向上する可能性があります。ロータリーエンジンとハイブリッドシステムの組み合わせにより、エンジン音や振動が大幅に抑えられることに加え、両社の防音技術を結集することで、クラストップレベルの静かな室内環境が実現するでしょう。操作性や使い勝手の面でも大きな進化が期待できます。例えば、インフォテインメントシステムにおいては、トヨタのユーザーインターフェース設計の知見と、マツダの直感的な操作性の追求が融合することで、より使いやすく、運転の妨げにならないシステムが実現する可能性があります。さらに、コネクテッドカー技術の導入により、車両の状態をスマートフォンで確認したり、遠隔でエアコンを操作したりすることも可能になるでしょう。AI 技術を活用したメンテナンス予測機能なども搭載され、車両の状態を常に最適に保つことができるようになるかもしれません。このように、トヨタとマツダの技術協力は単にエンジン性能の向上だけでなく、安全性と快適性の両面で大きな革新をもたらす可能性を秘めています。これらの進化により、新型コンパクトカーは都市部での日常使用から長距離ドライブまで幅広いシーンで快適に使用できる理想的な一台となることが期待されます。自動車産業への影響と課題、トヨタとマツダの技術協力により誕生する新型コンパクトカーは自動車産業全体に大きな影響を与えることが予想されます。この革新的な取り組みは単に2社の技術融合にとどまらず、業界全体のパラダイムシフトを引き起こす可能性を秘めています。まず、この協力関係が他の自動車メーカーに与える影響について考えてみましょう。日本を代表する2大メーカーが手を組むことで、他社も技術提携や協力関係の構築を加速させる可能性があります。特に、環境規制の強化や電動化の波が押し寄せる中、単独での技術開発が困難になっている中小メーカーにとっては、生き残りをかけた重要な選択肢となるでしょう。例えば、スバルとトヨタの協力関係は、すでに確立されていますが、今回の動きを受けて、さらに進化する可能性があります。また、日産と三菱の提携関係も、より緊密になる可能性があります。このように、業界全体が協調と競争の新たなステージに突入することで、技術革新のスピードが加速し、消費者にとっては、より魅力的な製品が生まれる可能性があります。一方で、この動きは、自動車業界の河川化を促進する可能性もあります。技術力と資金力のある大手メーカーが連携を強化することで、中小メーカーの生存空間が狭まる恐れがあります。これは、消費者の選択肢が減少するリスクにもつながります。そのため、公正取引委員会などの監督機関は、業界の健全な競争環境を維持するために、より慎重な監視を行う必要があるでしょう。次に、この新型コンパクトカーが、市場に与える影響について考えてみましょう。ロータリーエンジンとハイブリッド技術の融合は、これまでにない新しい価値を消費者に提供する可能性があります。高性能と低燃費、
そして独特の走行フィールを兼ね備えた車両は、従来のコンパクトカー市場に新たなセグメントを生み出すかもしれません。特に、若年層や車好きの消費者にとっては、非常に魅力的な選択肢となる可能性があります。従来のハイブリッド車では味わえなかった、スポーティーな走りと日常使いに適した経済性を両立させることで、新たな顧客層を開拓できる可能性があります。また、この車両が成功を収めれば、他のセグメントへの波及効果も期待できます。例えば、ロータリーエンジンとハイブリッド技術の組み合わせを、スポーツカーや SUV など、他のカテゴリーにも応用する動きが出てくるかもしれません。これにより、自動車市場全体に新たな活力がもたらされる可能性があります。一方で、この新技術の導入には課題も存在します。最大の課題は、開発コストと販売価格のバランスです。高度な技術を搭載することで製造コストが上昇することは避けられません。しかし、コンパクトカー市場は価格競争が激しいセグメントであり、高価格設定は販売台数の減少につながる恐れがあります。そのため、マツダとトヨタはいかに製造コストを抑えつつ高い付加価値を提供できるかが重要になってきます。例えば、部品の共通化や生産ラインの効率化、さらには AI を活用した設計最適化など、あらゆる手段を駆使してコスト削減を図る必要があるでしょう。いずれにせよトヨタとマツダの技術協力は自動車産業に大きな影響を与える可能性を秘めています。日本の自動車産業が世界をリードする新たな時代を切り開くことになりそうです。あなたはこうしたトヨタとマツダの協力についてどう思いますか？ぜひ意見や感想をコメント欄にお寄せください。最後までご視聴いただきありがとうございました。またあなたとお会いできることを楽しみにしていますね。